CGS をご覧の皆様、こんにちは。神谷宗平です。本日もじっくり学ぼう日本経済、情熱家さんともにお送りしていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。はい、今日はですね、はい、日本の守り神、守り神、まあ、正確に言うとね、守り逆神というやつ。逆神、はい、逆神って知ってます？いや、わからない。逆の神って書くんですか？はい、あのね、あの半分ぐらいしか当たらない占い師って、はい、ほとんど価値がないんですよ、うん、サイコロを振るのと変わらないでしょ、はい、でもね、9割から10割外れる占い師ってすごいと思いません？はいはい、逆行けばいいから。そういうことです。なるほど。逆進ってはまさにそれです、ね、はい、言ったことがもうほぼ、はい、ほぼほぼ外れるってのは逆進なんです。逆進でね、あの神々の世界にもいろんなものがあってね、はい、まあ、あの、まあ、八百万の逆進っていうね、あの、まあ、日経新聞っていうのがあるんですけども八百万の逆進にいろんな神々が集まってくるんですよ。はいはい。で、まあ、あのこの人もだからこう逆進の一人なんですけどね。はいはい、あの浜さんね、はい、この人がこういう本出すと大体まあ日本経済安泰でね、出さないと大変なことになっちゃうんですけど、うん、はい、でね、今日の逆進はね、はい、もうあの日本円の通貨の守り神と言われているね、はい、この、まあ、バラ様ことですね、はい、榊原英介元財務官、うん、この人はすごいですよ、はい、ものすごいパワーがあります、はい、直近もね、神通力発揮しまして、はい、ウォールストリートジャーナルにですね、はい、これ何日だ、おとといじゃん、1月20日ですね、はいはい、まあ、あの収録日から言うと昨日ですね、うん、掲載された記事なんですが、なんとミスター円、あ、この人ミスター円っていうのがあだ名なんです、はい、ミスター円、トランプ次期政権下での円高を予想ということで、はいはい、どんな円高を予想したかというと、ミスター円の意味を持つ榊原英介氏は19日、ドナルド・トランプ次期大統領政権の1年目には1ドル100円割れまで円高が進む可能性があるという見解が示したというニュースが出た瞬間に、はい、この1時間後ですよ、はい、いきなり円安になったんですよ。すごい。これでも業界では AT フィールドって言われてますから。1ドル100円のところにまたバラ様が AT フィールド追加展開みたいな感じで、もうすごいですよ。はい、だからあの一時ね、1ドル100円割れかって時あったじゃないですか、はいはい、あの時バラ様が1ドル90円って言ったんですよ、はい、その瞬間に判定しましたから。それで私結構儲けました。でもあのブレグジットで失った分の半分ぐらいしか取り戻せなかったんですけど、はいはい、ブレグジットの時はね、はい、あの一晩で300万解きましたから、ね、おでそのバラ様相場で150万ぐらい取り返しました、はい、でもまだマイナスなんですけど、はい、でそのバラ様のね、はい、この本です、うん、日本国債が暴落する日は来るの か多分来ないと思います、この人やったら。多分来ません、はい、はい、でまたねこの人いろいろ面白いこと書いてるんですけど、ね、なんかね基本的にはね、うん、今すぐは何もないそうです、はい、今はとりあえず大丈夫だ、大丈夫だ、10年ぐらい経つとやばいかもしれない、はい、っていうだけの本です。はい、もう今のでもほとんどこれ本一冊読んだと同じぐらいの内容です、ね、はいはい、あとはもう延々なんかね、あのちょっとこうそのキーワードで調べればなんか Google で調べれば書いてあるのが話ばっかり書いてあるんですよ、はい、うん、でね、バラ様自身もこう言ってるんです、46ページ、はい、こうして見てくると適切な経済運営さえしていれば国家が経済的に破綻してしまうことなどまず考えられないと言えるでしょう。あらみたいな。現在の日本でも国債を出しすぎているから暴落するかもなどと短絡して心配する必要はありません。えって感じですよね。ただし既に申し上げた通り際限なく国債を発行し続けることはできません、うん、財政危機に至らないまでもそれが心配される状況になれば金利が上がり、うん、国債の価格が下がって家計や企業に悪影響を、もたらしたり、はい、政府のさまざまな支払いに支障をきたしたりする恐れがあります、うん、その分水嶺がどこにあるかは第3章で議論しましょうって書いてますよ、ね、うん、おじゃあそうかって第3章見ると、はい、書いてないんですよ。いまいち書いてないです。いまいち書いてないでね、唯一書いてあると思われるのはここで、はい、ここから数年は問題ないが40兆ずつ発行し続ける余裕は10年が限界って書いてます、うん、なるほど、はい、この人前にもこんなこと言って10年前にもこんなこと言ってるような気がするなと思うんですけどね、でなんか彼が言うにはですね、要はね、個人資産1400兆あるでしょ、うん、でそれと国債が同額になるともう終わりだっていうことらしいんですよ、うん、残高がね、残高が、はい、でもそれは多分ないと思うんですよね、うん、で1400兆じゃあ個人資産買っちゃったとして、はい、で政府がじゃあもうあのそうなるともう世の中にこう存在している民間投資ってほとんどなくなって、うん、もう全ての企業がもうあれ政府からのもう補助金でやってるみたいな状態ですよね、はい、究極の状態は、うん、はい、もう民間が一切存在しないと、うん、だからもうあの国民はもう全部国営企業みたいなところで働いてて、はい、で貯金は全部国債みたいな状態ですよ、で国債でその企業を援助してでそれが国民の給料になってってことでぐるぐる回ってるんで、うん、これもう国債の紙幣化ですよね、はい、いいじゃんそれみたいな。ソ連って国はそれやっちゃったんですけど、ね、ほとんどそれに近いことやって70年持っちゃったんですけど、あ、それそれやってたんですか。ソ連はもう ほとんどそれに近いことやってました。だからまあ人々の信用がある限りはそれで持つんですけど、はいはい、まあ、ソ連の場合は実体経済伴わなかったんで終わっちゃったんですよ、うんうん、でそれは要はそのあのなんで終わったかというとエリートが指導した計画経済が破綻したからソ連は終わったんですよね、はい、うん、
だから計画経済はダメなんですよ。いろんな人のアイデアをぶつけて、はい、でそれが生き残ったものが勝ちっていう経済体制の方がやっぱり時代にフィットするわけですよね、はい、でそれって何かというと自由主義経済でしょ、うん、でそれはどういうことかというと人々がやっぱりこう民間企業にもバンバン投資してチャンスがあると思ったら金儲けに走ると、うん、でそういうことによって世の中発展していくわけですよ、はい、だから国債なんか買ってる世の中じゃいけないわけですよね。むしろ国債なんかみんな見向きもしなくて、はいね、見向きもしないからちょっと金利が上がっちゃうぐらいがいいと、うん、国債なんか買うよりも株投資した方が儲かるから、ね、ちょっと金利を上げないと株あの国債買ってくんないみたいな世の中になった方がいいやんわけですよ、はいはい、そうです。で、そういう世の中で何が問題っていう感じなんです、はいうん、それが危ないって言ってるのがこのバラ様の本ですね。あとねあの大事なことがあってねこれね、まあ、この内容はまあ今言ったように、まあそのこれからは問題ないが10年で限界っていうことしか書いてないんですよ基本的に、はい、でそれよりもねもっと面白いことがあって後半ねチャイナ来さんなんですよ。チャイナ来さんなの。中国の国債は日本の国債より格付けが上で新興国トップクラスですと、はいね、中国の成長率は数パーセントが続き 2、30年後でも 3% 以上と高いと、うんうん、さらに人民元の自由化国際化が進みやがてアジアの基軸通貨となるって書いてあるんですよ、はい、これチャイナに死亡フラグ立ちましたよこれね。バラ様がこれを言ったということはこれも基軸通貨にはなれないと。なるほど。なれません。逆進ですから残念ですが習近平は終わりました。日本の守り神がお前を許さない。月に変わって今お仕置きがですね出たんじゃねえかなと、はい、いうことです、はい、なるほど。ということでね、まあ、バラ様の発言はね、はい、もうこれ中身はっきり言ってどうでもいいんですよ。もうほとんどなんかね、うん、ググれば書いてあるのはもうウィキペディアに書いてある話しか書いてない、はい、問題はね、うん、あの時期、はい、時期と金額、はい、以上です、うん、だからあの大統領がトランプになって、はい、今年は円が1ドル100円割れ、はい、ラッキーって感じですね、はい、こういうリスクを取った予言ですよ、うん、金額と期限をコミットしたリスクを取った予言は当たります、はい、うん、アジアの基軸通貨になるのは結構具体的でしょ、はい、具体的なのはいいんです、はい、大体外れます、うん、でなんかねどっかから引っ張ってきたようなふにゃふにゃしたやつはもうノーカウントなんです、うん、このバラ様のカウントをしながら、はい、あの経済予想してる人もいるぐらいですから、へバラ様カウント額があるぐらいですから専門家がいるんで、私もだからバラ様のニュース出るともう専門家にいつも、はい、あの聞いて、今回のこれカウントですかって、はい、あ今回はちょっとこれヘッジクローズ入ってますね、ヘッジ入ってるんでノーカウントですみたいな、はいはいはい、ヘッジが入るとダメなんですよ、うん、あとねもう一個大事なことあのね逆進としても陣痛力、はい、陣痛力をね失うケースもあるんです。ほう失うケースはね、はい、ポジショントークをするとね、はい、罰を受けるんです、はい、逆進ではねその持ってる頭脳と妄想力で、はいね、もうその俺がこうだって思うのをやっぱドーンってやるわけですよ、はい、リスクを取って金額と来月こうなるみたいなことを言うわけですよ、はい、そういう人にね神は祝福を与えるで逆にねポジショントーク、まあ、これねあの具体的に言うと武者さんなんですけど、はい、武者良さんですけど、はい、彼はあのちょっとドイツ銀行と利害あるらしいんですよ、はい、でドイツ銀行が潰れそうになった時に、うん、ドイツ銀行を擁護するようなポジショントークしたんですよ、はい、そしたらもう武者さん、うん、もう外れねえ外れねえ、はいはい、あ外れたり当たったり半々になっちゃったんですよ。あなるほど。そう外れ率が9割超えてるとやっぱ神なんですけど、うん、5割になるとただの人なんですね、うん、サイコロと同じになっちゃうんで、はい、ムーシャさんはもう完全にもう奪われたなと、うん、でその、まあ、奪われて出力が安定しなかったんですけど最後 その、まあ、バトルがね、はい、この間の円高局面だったんですよ、うん、もうあの年明け矢継ぎ早に円安予想をどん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 出して、はい、もう株価も4万円とか3万5千円とか言い出したり、はい言い出して、うん、でもこれなんかまずいことあるんじゃないかと思ったら一時的にちょっとね円高株安局面になったんですよ、はい、なったところにこのバラ様のこの予言です、はい、もうスタンハンセンがもう乱入してきてウエスタンラリアとかましてウィーって言って去ってったかのようなそういう感じでもうババが泡吹いて失神経王みたいな感じでもう見事なこの引退試合ということで終わりのすごいですやっぱこの日本の守り逆進AT フィールド半端ねえということでミスター円です、ね、ミスター円ですよやっぱもう、はい、榊原さんすごい、うん、いつも読んでますみたいな感じで、はいはい、まあだ本はでもそういう意味で言うと微妙かなやっぱニュースがやっぱすごいですね、うん、ニュースを追ってください、はいはい、そんな感じでしょうか。あの、はい、1点質問あるんですけど、はいまあ、日本国債ってテーマあるじゃないですか、はい、日本国債との格付けってあってそれ上がった下がったってたんまにあれしてますけど、はいはいあれって当てになるんですか。いやあの、まあ、当てになるかどうか皆さん判断していただくことですが、はいまあ、格付け会社はね、うん、破綻する前のサブプライムローンに AAA の格付けつけてた会社ですから、はいですよね、それが信用できるかどうかってのは皆さん自身が考えてるんじゃないですか、うん、それを信じて買って損するか得するかはこれまた皆さんの自己責任でやっていただければと、うん、それ映画になってましたよね、はい、そうですね、はい、あの最後の、正規の空売りってですね、はい、ビッグショートっていうねビッグショートですね、はいはいまあ、あれがまさにそれですよね、うん、だから格付けが信用できるかどうかっていうのは、まあ、あの例えば高橋陽一先生なんかがね
つてその、あの国債がなんか、あの新発国債がね、ちょっと売れすぎちゃって、はい、次の回募集しなかった回があるらしいんですよ、うん、で世の中に国債が売られてないのに、その第何回国債っていう存在しない国債にあいつら格付けしてたらしいですでこれないよって言ったらさすがにやばいと思って、アメリカから偉い人連れて謝りに来たらしいんですけど、うん、でおたくらどうやって分析してんのって言ったら、うん、あの予算総則読んでるって言ったら読んでないって言ったら、はい、なんだ読んでねえんだとか言って、うん、いい加減だなって思ったらしいです。なるほど、なるほど、はい、まあ、これは高橋先生の感想ですけどね、うん、だから格付けそんなに気にするのと、だから格付けみんな気にしてたら特に金利上がってますよね、はい、上がってないし、まあ、この本信じてたらみんな、ね、この本とかこの本とか、はい、この本とかいろいろありますけど、これ信じてたら特に金利上がってますよね、はい、上がってないってことはみんなだからこれじゃないものを何かね、うん、信じてるんじゃないかなと私は思いますよ、はい、まあ、何を信じてるかは、まあ、多分まあこういう本とか信じてるかなと思いますけどね。さりげなく結論的にはね、さりげなくいい本ですね、結論的にはこっちなのかもしれないなって思いますけどね、はいはいはい、分かりました、はいはい、では次回まとめになりますけど、はい、また次回もよろしくお願いします。ありがとうございました。